本日はこちらの GitLab 環境における自立型セキュリティ運用の導入について共有させていただきます。よろしくお願いいたします。本題に入る前に軽く自己紹介させていただきます。札幌の株式会社マーヴェリックスでフロントエンドエンジニアをしている増田と申します。エンジニアとしての経験は丸3年ほどで、AI を本格的に活用し始めてからは1年弱となっております。最近は主に開発でクロードコードを使用しております。次に、今回この発表でお話しすることについてざっくりご紹介いたします。メインとしては1つ目の開発環境に導入した AI を活用した脆弱性自動修正の仕組みについてのご紹介です。細かい実装のコードをお見せして説明するというよりかは、紹介ベースでどのようなフローで、またどういったツールを使ってという流度でお話しさせていただきます。2つ目については、回の最後に今後の AI 活用についてという観点でお話しさせていただく予定です。次に本日はこのような流れで発表を進めていきたいです。まずはじめになぜこの仕組みを実装しようと考えたのかという背景事情やきっかけからご説明させていただいて、で次に仕組みを導入する前提として必要なことをお話しさせていただきます。その後本題である仕組みの内容について実際のログなどを交えて詳細を紹介させていただき、導入効果だったり、あとは今後の展望についてもお話ししたいと思います。で、その後、この発表全体の統括したポイントですとか、あとは疑問に思われそうな点などを FAQ としてまとめております。では、前置きが長くなりましたが、進めていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。では、仕組みを実装しようと思ったきっかけや理由についてお話しいたします。そもそもの背景として、今の AI を取り巻く環境について、ちょっと簡単に触れていきたいです。スライドにはかいつまんで記載しているんですけれども、脆弱性やセキュリティの話題がより激化した発端として記憶しているのは、今年4月のクロードミトスというアンソロピック社のモデルが登場したことです。AI のモデルの知能が格段に向上したことによる恩恵もあるんですけれども、今は脅威の方が結構身近に押し寄せていると感じております。これまでもアプリケーションのセキュリティは高めなければならないという大前提がありつつも、ミトスが出てきたことでより意識せざるを得なくなったなと思っております。ここに記載しているように、クロードミトスですとか、あとは最近登場したモデルはものすごく賢いので、脆弱性の発見能力が非常に高いです。開発などに使用する分には強力なツールなんですが、悪用されると脆弱性をつつくコードを生成してシステムを攻撃する手段となって重要なセキュリティ事項を引き起こす可能性があります。こういったことから検出された脆弱性の認識だったり、あとは早期対応が今まで以上に重要視されていると認識しております。次にこちらなんですけれども、新たな脆弱性が記録的な増加を見せている理由という記事から引用したものになっておりますが、左側のグラフをご覧いただくと、過去数年間で検出される脆弱性の件数が凄まじい勢いで増えていることがわかります。特に2023年と2024年の間が急増していることがわかります。ちなみになんですが、2025年度は約4万8000件で、2026年度、今年度はまだ5ヶ月程度しか経っていないんですけれども、現時点で約2万6000件とかなりのハイスピードで脆弱性が検出されております。で、右上の表のように、あらゆる種類において、毎週から毎月のように新しい脆弱性が発見されております。そのため、下の表の頻度で対応することが理想的ではあるんですけれども、このスピードで対応し続けようとすると、開発者が人力で対応するだけでは追いつかなくなっていくと思います。なので、ツールによる自動化ですとか、あとは本当に危ないものだけを絞り込むトリアージをしなければ立ち行かなくなるという危機感がこの数字に表れていると思います。このような状況の中で、開発チーム内ではこのような課題が上がっていました。もともと脆弱性検知のツールは取り入れていたものの、検出時に通知されるわけではないので、誰かが脆弱性検出のレポートページを確認しに行かないと気づけないだったり、あとは人から言われないと気づけないといった運用上の問題がありました。検出に気づけないということは、その分対策も遅れてしまいます。先ほどお話ししたように、
重大なセキュリティホールであればあるほど早期対応する必要がありますので、なるべく早くに対応できる手立てが欲しいと思ったことが仕組み導入での一番大きな理由です。また、単に検知と通知を行うだけではなくって、一時対応として AI が自動修正まで担ってくれれば、より理想的な運用が実現できると考えました。脆弱性の内容によっては、修正パッチの適用や依存ライブラリのアップデートなど、定型的な作業で解決できるものも多くあります。なので、これらを AI が自動でマージリクエストの作成まで肩代わりしてくれれば、エンジニアは本来の内容を確認してマージするだけで済んで、本来の機能開発に集中できる環境を維持することが可能になります。2つ目の背景理由としましては、既存機能のスコープが挙げられます。ちょっと後で詳細をご説明するんですけれども、導入先のプロジェクトでは開発プラットフォームに GitLab を使用しております。GitLab の契約プランによっては利用できる GitLab Duo エージェント型自動修正というツールがあるんですが、今回こういうことを自動化できたらいいなと考えていたフローですとか、あと意図っていうのがこの機能では網羅されているわけではありませんでした。なので、今回のような仕組みを独自で導入することで、プロンプトだったり、あとは CI/CD のジョブフローを自由にカスタマイズすることができますし、今後もし別の環境でも同様の仕組みを導入したいとなったときに融通が利くと考えました。では次に仕組みを導入した環境の前提についてお話しさせていただきます。ここでは主にツール軸とアーキテクチャ軸という大きく2つに分けて順番にご説明いたします。この両方が揃っていることで AI 活用の恩恵を最大化できると考えております。まずツール軸で具体的な使用ツールなどの説明をする前に、重要になってくるアプリケーションセキュリティテスティングについて触れていきたいと思います。アプリケーションセキュリティテスティングとは、ソフトウェアやアプリケーションを評価して攻撃者が悪用する可能性のある脆弱性を特定したり修正するプロセスのことを指します。次は代表的な手法である左から SAST、DAST、IAST を挙げています。それぞれに独自の焦点とアプローチがありまして、SAST は静的解析、DAST はランタイム、IAST は SAST と DAST の要素を組み合わせて、コードとランタイム環境の両方を同時に解析するといった役割があるので、これらを組み合わせることで包括的にセキュリティを確保できるというものです。AST を踏まえて仕組みを導入したプロジェクトが使用している開発プラットフォームである GitLab のツールをご紹介します。1つ目がこちらの GitLab 内のセキュリティ設定に AST の手法である SAST などが用意されています。今回の仕組みではこの設定を活用しておりまして、緑で囲ってあるものが私が仕組みを導入した開発環境で主に使用しているものになります。使用しているものとしては SAST、あとアドバンスド SAST と呼ばれる GitLab の高度な SAST、あとは依存関係のスキャンです。アドバンスト SAST というのは通常の SAST と比較して保健室が少なくて複数ファイルをまたぐような複雑なデータ経路の脆弱性を追跡とあと検出できるものになっております。なので通常の SAST では偽陽性の脆弱性が検出される可能性があるんですけれども、アドバンスト SAST を使用することで偽陽性の検出が減ります。なので本当に対処すべき脆弱性をふるいにかけることができるという利点があります。これらは設定で有効にしていることで、コード変更時のプッシュだったり、あとはマージリクエストをデフォルトブランチへマージするタイミングで自動実行されます。次に2つ目が GitLab の脆弱性レポートです。先ほどの依存関係スキャンだったり SAST で検出された脆弱性がレポートとして表示されます。クリックすると脆弱性の詳細情報を確認することができます。詳細の例なんですけれども、このような表示形式になっておりまして、脆弱性に対する説明ですとか、あとはどのぐらい重大なものなのかっていうところだったり、あとはロケーションですね、その脆弱性がどこで発見されたのかっていうところと、後ほど詳細ご説明するんですけれども、ソリューションというこの脆弱性に対してどう対処すればいいのかっていうところがまとめられたものになっております。続いて前提の中のアーキテクチャ軸について説明していきます。
こちらはモノリス構造とマイクロサービス構造を表した図になっております。今回お伝えしたいのは、右側のように細かく機能を分解している構成が AI 活用で自動化を成立させるのにとても重要であるということです。導入先のプロジェクトでは、フロントエンド、BFF、バックエンドといった領域ごとのリポジトリ分割ですね。で、その中で単一責務の機能分解をしていることとコンポーネント間の連携ルールを厳格にしております。なぜこれがこの仕組み導入で必要な前提条件なのかについてですが、AI に自動修正を任せる以上、修正時の影響範囲を限定する必要があります。モノリス構造のように、機能が他の機能と結合密度が高い場合ですね、AI 修正によって、ものによっては修正範囲外の機能に影響が出るリスクがあります。その影響範囲が大きい場合、人間による確認やテストが毎回必要になるため、自動化という運用が破綻する可能性があります。その点、マイクロサービスのように分離した構成ですと、影響範囲を限定することができて、AI にコードの書き換えを任せられる環境だと担保することができます。そのため、どのような環境でも AI や自動ツールを導入するだけですぐできるようになるわけではないということをお伝えしたいです。安全かつ効率的に AI を活用して自動化の仕組みを稼働させるためには、このようなアーキテクチャも必要となってきます。では、これまでに説明した前提について簡潔にまとめていきます。この自動化については、AI を活用できる土台があって導入できた仕組みであること、あとはどのような環境でもそのまま活用できるわけではなくて、ツールやアーキテクチャといった前提のもとに成立しております。では次から本題である仕組み実装の詳細についてご紹介いたします。ここからは自分が実際に導入先であるフロントエンド領域に実装した内容に絞ってご説明していきますので、ご認識のほどよろしくお願いいたします。使用している技術スタックはこちらです。GitLab リポジトリの CI/CD パイプラインのジョブとして自動化のフローを導入しております。使用モデルはクロードコードの Sonnet 4.6を活用しております。AI のインフラとしては、プロジェクト既存の AWS 環境を使用して Amazon Bedrock を使用しております。次に詳細説明の前にざっくりとフローについて解説いたします。この図では大きく4つのブロックに分けていますが、実際のジョブの部分は下2つになっております。ではまず左上から順番にいきますが、ユニットテストについては AI 修正による既存動作を保証するものという前提として記載しております。こちらがパスした場合のみ、その後のトリガーにある設定しているスケジュールジョブが実行されます。トリガーが発火した後、チェックジョブで脆弱性の抽出と脆弱性の詳細情報を書き込んだアーティファクトを作成します。あとは抽出した脆弱性の情報を記載した一周作成までをこのジョブで実施しております。その後、自動修正ジョブで前のジョブから受け取ったアーティファクトにある脆弱性の情報をもとに、クロードコードによる脆弱性の自動修正、あとは MR の作成と、そのチャット通知を実施しております。では次からこのブロックごとに詳細な説明やポイントをご紹介していきます。こちらは CI/CD パイプラインで実行している単体テストによるものになっております。MR 発行時ですとか、プッシュ時、あとはデフォルトブランチにマージしたときに自動で実行されるジョブでして、今回のスケジュールジョブとは別で実装されております。このテストカバレッジという前提がある理由としては、先ほどアーキテクチャの前提のお話での内容とちょっと通じるんですけれども、AI の修正が既存機能に悪影響を与えていないかどうかっていうのはテストカバレッジという数値で確実に担保するためのものになっています。AI 修正前後でパーセンテージが落ちていれば修正による影響を受けたことが一目でわかるようになっております。次にスケジュールの実行です。脆弱性の自動対応の仕組みのトリガーはこの CI/CD のスケジュール設定により発火しております。先ほどの単体テストのようにプッシュなどで都度実行としていない理由は主に2つあります。まず1つ目に都度実行ですと、開発の通常タスクと混ざってしまって状況が把握しづらくなります。あと、異臭から MR まで分けて対応することでステータス管理がしやすくなっています。そして2つ目に脆弱性の発生タイミングへの最適化というところがあります。コードを書き換えていないタイミングでも新しい脆弱性は発見されるので、開発の
トリガーですね、プッシュなどとは切り離して、スケジュールベースで定常を監視する方が確実だからです。すでに CI/CD パイプラインには単体テストなどの他のジョブがありますので、そちらに干渉しないよう設計だったり実装はしております。ここからが実際の脆弱性対応のジョブの説明になります。このジョブでは脆弱性の抽出、あとはアーティファクトの作成、イシューの作成までを実行しております。脆弱性は前日の依存関係のスキャンだったり、あとは SAST で検出された脆弱性レポートを API から取得しています。重要度やレポートタイプといった情報を API から取得しますが、特に重要なのはソリューションという項目になっています。ここに修正方針というか、解決策が記載されていますので、これらの情報をジョブのアーティファクトとしてまとめて、次のジョブに渡すことで、クロードコードの自動修正で使用しております。そして、抽出した脆弱性について記載したイシューを作成します。脆弱性が検出されない場合だったり、あとは検出されたもののすでに紐づくイシューが存在する場合は、ジョブは終了いたします。このように制御することで、脆弱性の重複対応を防いでおります。次に自動修正のジョブです。前のジョブから受け取ったアーティファクトを確認して、クロードコードが自動修正を実施します。脆弱性のレポートタイプは主に依存関係と、あとは SAST に分かれますので、それぞれ修正指示のプロンプトを適切なものに調整して分岐してあります。依存関係の脆弱性のみなんですけれども、修正後に修正漏れがないか、2度セルフチェックをさせています。で、修正が完了したらドラフトのマージリクエストを作成します。マージリクエストをドラフトとしているのは人間のレビューが必須として運用しているためです。AI の修正はあくまでも初動対応の自動化として完璧な修正が一発でできるとは考えておらず、人間によるレビューだったり、あとは最終確認はどうしても必要という考えのもと運用しております。で、その後 MR が作成されたことを Google チャットに通知しております。補足情報としまして、各ジョブでの処理の実行条件について、先ほどのフローの中で少し省いた点などをこちらの表にまとめております。表のようにそれぞれの処理ではスキップ条件を設けて分岐をしております。あとは何らかの理由によってクロードコードが修正後のセルフチェックと、あとは試行でも修正できなかったものは MR の説明に記載したりですとか、そもそも自動修正のジョブが失敗した場合は、イシューにコメントを投稿するなど、フォールバックは設けております。では、ここからは実際に検出された脆弱性とそのジョブ対応のログを紹介いたします。こちらは脆弱性検出のジョブ実行ログです。上の赤い囲みの中から、この回では未対応の脆弱性が16件見つかったことになっていますね。で、下の赤い囲みでは脆弱性の詳細情報をまとめたアーティファクトを作成しております。この時に作成されたイシューの例がこちらになっています。アクシオスの脆弱性がありましたが、それが検出された時のものになっています。イシューのタイトルには、一目で緊急度が判別できるよう、深刻度がクリティカルのものがあれば、その時はクリティカルありと表示するようにしております。概要には脆弱性の一覧ですとか、あとは実行したパイプラインの URL などを記載するようにしております。次に自動修正ジョブの実行ログです。前のジョブから受け取ったアーティファクトから脆弱性の情報を読み込んでいます。ログではこのあたりになっています。で、このあたりにソリューションとあるんですけれども、ここをクロードコードが確認して対応を進めていきます。今回ですとバージョンを指定したものにアップグレードしてくださいというふうに記載されています。で、ここでクロードコードが修正を施行して、修正後、修正漏れがないか確認、あとはリトライをしてドラフト MR を作成します。このあたりが MR 作成した時のログになっています。で、こちらが作成された実際の MR です。概要欄には変更内容などを含めたものになっています。また、チャットの通知メッセージはこのように簡潔なもので設定しております。では次に、最近実際に検出、あとは修正した例として、こちらのマーメイドでの複数の依存関係脆弱性があります。この仕組みを本格運用してからはまだ依存関係の脆弱性しか検出されていない状況です。この
検出された脆弱性に関してなんですけれども、図表の設定の不備による画面改ざんとフリーズのリスクがあるという内容の脆弱性がこちらの4件ほどですね、に分かれて検出されていました。こちら通ずる解決策としては、修正された安全なバージョンへアップデートすることが記載されておりました。なので、こちらの MR にあるように、バージョンをこのように修正しております。以上、ここまでが仕組みのフローと実装詳細についてのご紹介でした。では次に、この仕組みの導入効果について簡単にまとめてお伝えいたします。導入効果については、定量的と、あとは定性的効果で分けて記載しております。定量的効果の側面では、やはり脆弱性の修正対応までのリードタイムが削減されたことが挙げられます。今までは誰かが気づかないと対応されなかったものが、最大でも7日以内には対応できるように改善されました。あとは個人的な感想ではあるんですけれども、副次効果として仕組み導入をしたことで、脆弱性対応を意識的に気にかけるようになりましたので、最大7日以内にとは書いてあるんですけども、それ以前に早期対応ができるようにっていうふうにつながっていると考えています。定性的効果としては、気づいた人がやるといった曖昧な作業分担が改善されたりですとか、あとはイシューや MR が自動生成されますので、証跡が残る点が良い効果だと実感しています。次に今後の課題ですとか展望について共有いたします。今後の課題としてはこちらの2点が挙げられます。AI の自動修正の精度はやはり実際の修正内容を見て継続的に検証していかないと感じています。依存関係の脆弱性であれば、ライブラリーなどパッケージバージョンをアップグレードするといったシンプルな解決策なんですけれども、サストの脆弱性など機能コード修正となると、そうも単純にはいかないなと感じております。あとは、それに通じるんですけれども、2点目の修正精度を向上するため、修正のプロンプトも最適化していく必要があるなと感じております。次に今後の展望です。今回の脆弱性検出、あとは自動修正のジョブでは、クロードコードを活用して仕組みを構築しましたが、今後は AI 活用の場をさらに広げて、開発環境やプロセス全体のセキュリティ強化に取り組んでいきたいと思います。これまではソースコード、あとは機能単位での自動修正が中心だったんですけれども、今後はリリース前のシステム全体を対象としたセキュリティテストへ AI の適用範囲を広げていきたいと考えています。そこでこちらのクリアウィングというオープンソースの自立型セキュリティエージェントツールがあるのですが、これを活用して対応していけたらなと思っております。こちらを活用することで通常は外部に委託するペネトレーションテストを内製化することもできたりします。なので、このようなツールを活用して AI を取り巻く環境の変化にも継続的に対応していきたいと思います。以上が導入した仕組みのご紹介でした。こちらが全体の総括としてまとめたポイントになります。3点にまとめているんですけれども、AI を効率的に活用するには環境を整えることが前提であり、その上で脆弱性の検出だったり、あとは AI による自動修正といったジョブが生きてきます。また AI という強力なツールによって自動化を進めることで、エンジニアにとってもより良い開発、あとは運用体制づくりができると考えていますので、今後も積極的に活用していきたいです。最後に、よくある質問として2点まとめさせていただいております。1つ目は修正完了、MR をマージした後の脆弱性のステータスはどうなるのかというところなんですけれども、こちらは GitLab のポリシーという設定にて、再スキャンで検出されなくなった脆弱性レポートのステータスを自動で解決済みに変更されるように設定しております。これによって人間が何か手動で設定することなく自動で解決済みになります。2つ目としては GitLab Duo の自動修正機能の使用でいいのではというふうなものを挙げているんですけれども、スライドの前半でご説明した通り、カスタマイズ性だったり汎用性を考慮しますと、既存の機能での使用よりかは、今回は独自導入の方が最適と判断したので、GitLab Duo の機能の使用は見送っている状態になります。発表は以上となります。ありがとうございました。